ピーマンを千切りにカットしていきます。人参も千切りにカットします。豚バラ肉を食べやすい大きさにカットしていきます。焼肉のタレにつけておきます。焼肉のタレ、すりおろしにんにくを入れて混ぜます。中火で豚バラ肉と人参を焼いていきます。火が通る直前でピーマンともやしを加えていきます。先ほど作った調味料を入れて煮詰めていきます。水炊き片栗粉を加えます。とろみがついたらごま油を入れていきます。全体に味が染み込んだら白ごまを入れて炒めます。最後に黄身をのせて完成です。